こんにちは。ざっくり解説チャンネルです。今日はですね、午前、日本時間が午前7時頃だと思うんですけれども、トランプさんがですね、ちょっと打たれましたということで、複数回の発砲があったということで、ニュースが、もう今ね、なんか駆け巡っていると思うんですけれども、これはロイター社の文ですね。はい、ということで、命には別状はないけれども、耳のところなんか、負傷してるんですね。で、まあ今流した通りに、シークレットサービスに囲まれてですね、その中でガッツポーズをしてましたけれども、まあ、それには私も、まあ、柄にもなくちょっと涙ぐみそうだったんですけれどもね。これですね、で、犯人はもう、死亡したようですね。はい。で、ですね、なんか上の方から会場外の高い位置からステージに向けて複数発砲したようですね。はい、になってます。だと集会者の参加者が1人なんか死亡してますね。はい、まあどういう人がやってたのかという犯人のあれも、まあ後から出てくると思うんですけれどもね。まあ本当にね、これ本当にまあひどいことなんですよね。っていうのがトランプさん自身ももうかなり70代ですよね、年ですし、で、これ本当に PTSD になっちゃうから、これからの、演説ができるかどうかですね、やはりかなりの、恐ろしさの中で、勇気を持って演説をしなければならないっていうことになりますね。だからかなりの本当に衝撃があってるだろうと思います。これはまあ今バイデン、民主党がどうなるかわからない、バイデンさんを下ろすか下ろさないかな、どうのこうのってなっている、そういうような恐怖感が民主党側にあったのか、まあちょっと分かりませんけれどもね。なんでもうなんかこれは分断がもうまたもっと深くなっているなっていうのを、すごく感じさせるものでありますね。で、これレーガン大統領もですね、暗殺未遂を受けたことがあるんです。その後やっぱり大変だったようなんですよね。だから精神、まあ不調がなんとか治療できて、でも精神的なね、恐ろしさっていうのはもうあるでしょうか。そこが本当にアメリカって怖い国だなっていうふうに思ってしまうんですけれども、で、日本でも安倍さんの、まあ、暗殺がありましたけれども、あの時とはやっぱり全然違いますよね。動きがもう、シークレットサービスの動きが全然違う、警備が違うなっていう感じが。本当に私も感じさせられました。また続報とあればお話できたらなと思いますね。他の方もまあどんどん上げてるだろうとは思いますけれどもね。本当にそう、こういうことで何か選挙を決着づけようというのはちょっと違うんじゃないかなという気がしますよね。はい、まあ、もちろん民主的ではないですよね。こういうことを賛成する人はいないだろうと思うんですけれども、はい、それではまた視聴してください。チャンネル登録をお願いいたします。